こんにちは、こんばんは。86019です。えーっと、最近はですね、デビュー動画もですね、連続してでもあんまり日を空けずにですね、ビデオ投稿ができてるんですけど、今回ですね、ちょっとそんなにですね、変わり映えはないんですけど、唯一増えたのが、これですね、ここですね。これはですね、ペンキとかニスとか、木材ですか、木材にですね、いろんな塗ったりとかですね、拭き取るための、キッチンペーパーみたいなもんですよね。今回ですね、また変化はないんですけど、今回この新しく R をつけたりとかですね。これ湿気が来るといけないので、ちょっとビニールを、ちょっとレジ袋なんですけど、つけてるんですね。そして隣にあるのがですね、今回ですね、カットのですね、切断の仕方がちょっと変わってるんですよね。今まではですね、こういった角張ってるんですけど、こっちはですね、斜め切りですかね。わかりますかね。こんな感じでやってるんですよね。全体的にこことここですよね。ここもやればよかったんですけど、ここまでちょっと頭が回んなかったですよね。やるんだったら全部やるのが本当なんでしょうけど。ここにあるのがですね、高さゲージですね。高さゲージといってもですね、これはテーブルソーのですね、出汁の刃ですね。高さを測るやつですよね。ちょっとね、こんな形ですよね。自分はちょっとまだですね、テーブルソーは持ってないので、これでちょっと今借りながらですね、これでちょっと刃が触れるとこんな風に上がるっていう感じですよね。こいつの紹介はですね、できたらやりたいんですけど、何分にもですね、そんなにですね、あれなんですけど。でもですね、これはよくできたんじゃないかなと。この高さゲージはですね、買えば4、5千円であるんですけど、これはですね、かかった費用は、スケールと、ちょっとネジ関係ですかね。と、アクリル板ですかね、ここにある。ちょっとわかんないですよね。ここですね。このアクリル板ですね。これをですね、実際もう使ってきているんですけど、これはですね、刃先の一番高いところで測らないと、まあ、高さが狂ってしまうので、そこは要注意点ですかね。これをですね、ですね、作る、ですね、制作レビュー動画ですかね。これをできれば作りたいなとは思います。ビデオを撮りたいなとは思ってはいるんですが、とにかくですね、これ自体が、700円くらいですかね。これはですね、もうほとんど端材ですね。ここも端材なんですけど、ほとんどお金はかかってないですよね。お金をですね、出せばですね、作ることができるんでしょうけど、自分はもう、基本はですね、あまりお金をかけずにですね、かけずにですね、木材や合板やですね、それ余った材料で、作っているんですけど、新しく作るときないときはですね、仕方なく材料は購入はするんですけど、なるべくそんなに高くないものをですね、使っています。今回ですね、こんなビデオ紹介であんまり変化はないんですけど、整理整頓、少しずつですね、この周りも整理できているんじゃないかなと思ってます。今回ですね、新しく追加しました。2点ほどなんですけど、こんな感じですよね。では、失礼します。